実はこの前、はい。高知行ってきたんですよ。高知まで。修理で依頼あっては頑張って行ってきました。い。遠方ってどうやって対応するんですか、修理は。今回は積載車で車一人に行きました。車もでかいし、めちゃくちゃ大変じゃないですか。大変ですね。もう重いしでかいし遠いし。途中休憩できるところも少ないしみたいな。そうなんですよね。下道は止まれるところ少ないんで困ります。確かに。依頼があればどこでも行きますよー。